Guilty Gear Exhaust Rev 2。Who dares to enter the mayhem? Zato 1。一度死して不完全な蘇生を受けたザト、彼の心は感動を忘れていた。しかし唯一衝動を揺り動かす存在ミリアのためにザトは自らが強くあることを求めていた。付き合わせて悪いね。お気になさらず。これは私にとっても意義のあることです。そして改めてご教示願いたい。おう、何をかね。昔の私ならば基地に立って諦めない気持ちが劣勢を覆したこともありました。しかし今の私にそのような感情による身体への好影響は期待できません。勝とうが負けようが、ああそうかとしか感じられないのです。ですが代わりに今は 100% の完全なる力の出し方を知っている。この場合どちらが強いと思われますか？なるほど、禅問答というわけか。うん、弟子が問い師が学ぶ。面白くなりそうだ。ザクラクこれが訓練である以上私は手を抜いたりはしない。面倒であれば付き合う必要もないぞ。気遣いは無用よミリア。私はお前を守るために強くなる。その必要があるか。しかしお前は何のために戦う？あなたと同じように私も答えを探しているの。戦いの中で答えを探すか。 Heaven or Hell Duel 1-1 Let's Rock。 暴力失礼です。暴力アランドー高いですテンションアップ。暴力暴力敵を見て。ウズマニアマグニフィカム。何ディスクロイ。私の力を認めてくれるか。見事だ。時を経てお前の技はますます冴えている。ご丁寧な社交辞令痛み入るわ。気遣いは無用と言ったはずだけど。社交辞令などではないさ。随分と人間的な感情が戻ったのね。お世辞に加えて嘘までつけるようになるなんて。お前には戦場に出てほしくない。人の感情を失った私が唯一感じ取れる熱、それはお前を守るという動機、それだけなのだ。守る必要があるというわけね。ちょっと傷つくの。守られるのが嫌か。そうじゃない、そうじゃ。自分を証明する価値が己の命以外にあるのだな。そうか、それは私も同じではないか。ならばこれ以上は言うまい。ミリア君のことは良かったのかね。私は物事の良し悪しが判断できません。そんなものに何かを願う気持ちを曲げる資格などない。だとしたら私は
ミリアの全てを肯定し、ただその命を守ります。うん。君は感動を失った運命を不幸だと思うかね？それともそのたった一つの理由で生きることに満足できるのかね？満足というものは分かりません。しかし不幸でもありません。少なくともあの暗闇にいた時よりは。そしてスレイヤー卿、あなたなら分かるはずだ。何一つ不自由しない世界に生きようと、自らを満たすたった一つを持たないものは不幸ではないでしょうか。うん、問答の答えを得られるかもしれんな。ダムドファンディ伸びるショット、モグラウンド、もっと君を覚えてる。ディスクロール、未だ子供扱い。驚いたね。最後の一瞬は間違いなく私を圧倒した。よく言います。中止を申し出なければ私を破壊しかねなかったでしょう。だが最初の力で勝てる算段だった。あの一瞬君は何かを見つけたかのように見えたが。何でしょうね。ええ、そう、矛盾です。矛盾？この戦いで 100% の力で勝てない相手に 100% という単位は意味がないと気づきました。だからあなたには勝てないと結論した。しかし人同士の戦いでは差にあらず、ネズミが猫を噛み殺すような逆転劇を数多く見てきた。だとしたら私は全力でミリアを守っていないということになる。その時、考えるよりも早く体が動き始めたのです。面白い。うん、いいかね、佐藤君。そんなことは普通の人間ならば考えるまでもないことだ。しかし君は全知を得たかのように見えて、まるで再び赤子に戻ったかのようだ。自らを満たすたった一つか。君は悠久の時に生きる者にとって希望となるかもしれん。私が